あなた運がいいんだって。先生こんにちは。皆さんこんにちは。先生がもしも警察官になるならどちらの部署を希望しますか？私個人的には監守枠第一課を設置していただき、詐欺撲滅、893撲滅などの啓蒙運活動をしていただきたいです。一課課長を応援しています。昨今本当に必要性を感じますということですね。はい、ありがとうございます。そうですね、感想学一家なんかよりですね、僕はもうもっと霊感商法とかを取り締まった方が早いと思いますね。感想学は教えるのがまず部下の刑事にですね、教えるのが大変ですね。まずでこう不確定な状態でですね、見回りに行くとですね、よくわからんのを捕まえてきたりとかですね、誤認逮捕とかが増えたりとかするんで、あとまあ案外警察官の人は今でもですね、皆さんも警察24時みたいな番組見たらわかると思うんですけども、そこそこわかってますよね、感想枠が。要するに歩いててもですね、あいつ怪しいなと思ってですね、声かけたりとかしますよね。それで前結構問題になってましたよね。アフロヘアかなんかで声かけられてですね、職務質問を受けてみたいな言ってましたけども、要するに今までそういう経験があるからですよね、その警察の方は。なんでもう声かけられるのが嫌だったらですね、職務質問をされるのが嫌だったらもうそういう格好するなって話なんですよ。警察もですね、別にそのやりたくてやってるわけじゃなくてですね、怪しいと思ったからこうやってるわけですよ。なんでそれで声かけられたりとかですね、職務質問されてブチブチ言うんだったらですね、もうちょっとまともな格好をしろという話ですよね。ですから、まあこういう、まあ感想枠第一回をやるよりは、霊感商法撲滅の方が早いと思いますね。要するに、もうパワーストーン打った時点で逮捕とかですね、よくわからない、水でも、石でも、印鑑でも何でもいいんですけども、例えば病気、癌が治りますとか、糖尿に効きますとかですね、腰とか肩が凝り治りますとか、そういうですね、わけのわからないものを打ったら即逮捕の方が早いと思いますね。要するに根拠がないものですね。治るとか、今ちょっとややこしいんですけども、治ると言わなくてもですね、糖尿病とか、癌とかで腫瘍ですね。もうそういうのを口に出した時点で逮捕。もうそれが早いと思いますね。それが僕は一番警察に作ってほしい部署だと思いますね。あとそうそう、除霊とかね。除霊とか遠隔ヒーリングとかですね、遠隔結界張るとかですね。もうそういうの言った時点で即逮捕でいいと思いますね。要するに今そこら辺を完全に許してるんで、そこら辺がちょっと緩いんですよね。甘いんですよ。なんで根拠も証拠もないんで、なんかあるんだったらじゃあ見せろって話なんでね。それをなんか遠隔ヒーリングしてですね、実際病気が治るとか癌が治るとかですね、だったらその証拠を見せろって話なんで、そういうのをですね、もう一網打尽にしたのが一番早いと思いますね。もしそういうのを一発で捕まるんだったらですね、来る人いなくなりますよね。そこら辺が緩いんで、結局その統一教会のですね、濃縮人参ジュースとかですね、ツボとかですね、いろいろ売ってましたよね。あと経典が3000万円ぐらいでしたっけ確かうろ覚えですけど、そんなすごい値段しましたよね。なんでまあああいうのを売った時点でですね、もう即逮捕にしとけば、いろいろこう問題起きないわけですよね。寄付した額をですね返せとか裁判やってますけども、まあそういう問題じゃなくて、怪しいものを打った時点ですね、即逮捕でいいと思うんですよね。僕はそれだけの話だと思いますけどね。やっぱりそこら辺が警察がまだまだ緩いかなと思いますね。今日もちょうどですね、印鑑の話がですね来てましたんで、せっかく来てたんでね、増してもらいますけども、問い合わせフォームから来てたんですけども、ニッキーさんという方ですね、地中水面の占いさんに、医師は印鑑に適さない。女性はフルネームで印鑑を作るものではない。印鑑の外枠に文字が何か接していると運勢が変わると言われました。私は20代の頃にローズクォーツで印鑑を作り、実印と銀行印については名字が画数的に良くないことは知りつつも、家計が私の代で途絶えてしまうことからフルネームにしました。ちょっと名前があるんで名前言えないんですけども、印鑑にそんな大きな力があるとすれば、ぜひ作り変えたいなと思いました。印鑑の持つパワーや印鑑を作る際に気をつけることなど教えていただけたら嬉しいです。どうぞよろしくお願いしますとですね、非常に丁寧なですねメッセージがホームから届いてたんで紹介させていただきましたけど、印鑑にパワーなんか一切ありません。印鑑はただの印鑑です。もう普通の話ですよ。印鑑はもうハンコを押すだけのものです。ハンを押すだけのもの。100均でもいいですし、シャチハタはねなんかブツブツ言われるんで、シャチハタじゃなかったらいいです。あとはもう、なんていうんですかね。まあ、100円のとかでボロかったらですね、印が欠けた時に、
実印登録をまたしないとダメなんでめんどくさいんで、はい、だからもう300円ぐらいのジョブノリです。自分で作れるんだったら自分で掘ってもらってもいいですけども、芋版とかね、消しゴムで作るとですね、やっぱかけたりとかするんで、はい。かけなければ別に100円でも10円でも自分で作ってもいいです。彫刻得意な人だったらですね、自分で掘り掘りして作っても問題ないです。印鑑にパワーなんかありません。あったら逆に怖いでしょ。印鑑で人生変わったら。で、印鑑なんか逆に使うとかありませんって。もうこのね、令和になったら押す機会ももう、ほとんどないでしょう。昔はね、なんか確かに荷物届いたらいちいちね、おかんが反抗してた気がしますけども、今なんかもうアマゾンとか玄関置きですからね、印鑑もクソもないですよ。なんで、印鑑にパワーもないですし、石で作っても何で作ってもいいんで、金運を上げたいなら一番安いので作るべきですね。一番安いので、かけないもので作るのが一番、金運が上がると思います。ですからやっぱそういうね、クズみたいなやつは何癖つけて売ってくるんですよ。フルネームがどうとかですね。枠に書いてましたよね。印鑑の枠に文字が接していると運勢が変わるとかね、どうでもいいんですよ。だから変わるわけないんで、逆に考えてください。それで変わったら怖いでしょ。自分のですね、名前、例えばね、田中とか佐藤とかですね、その漢字が外枠、ハンコの外枠にひっついてただけで運勢が変わるってないでしょ、そんなもの。逆にそれで変わったら怖いっすよ。自分の運勢。何も変わりませんし、よくそんな適当なことを言うなぁと思いますね。まあ、とにかくね、そういう占い師とかはですね、印鑑を交わしたいんですよ。嘘をですね、1から100まで嘘を言いますから。そう、マノモさんのように、そもそも印鑑っていう文化が今なくなりつつありますからね。電子印鑑みたいになってますし、もういらんすいらんす。印鑑なんかなくなったらいいんですよ。そもそも印鑑って昔から結構詐欺がね、できますからね。印鑑文化もおかしいんですよ。他の人が押したらもうおしまいですからね、印鑑なんか。隠し場所知ってたりとかですね。他の人が持ってたら押せますから、まだ指紋の方がね、押せないですよね、印鑑よりも。印鑑の文化が僕はそもそもおかしいなと思いますね。いらないです。もうなくなりますし、100円のでいいです。もうだんだん本当にいらなくなるし、今必死にね、印鑑なくすのを反対してるなんか議員がいましたけど、旨味が減るんでしょうね。自分とこに印鑑なくすことによって得てる、まあお金が、利益が減るんでしょう。なんでもう印鑑なんかいらないですよ。もうちょっとなくなると思います。はい。なんで詐欺師たちもね、一個売る武器が減りますよね。しょうもない話ですけど、はい。印鑑なんか何でもいいですし、一番安いのを買ってください。はい。なんでまあ僕がね、ちょっと話それましたけども、この警察官、警察組織になったらですね、まずそこら辺を一番に取り締まりますからね。簡単ですからね。変なこと、病気が治るとかですね、恋愛運が上がるとかですね、金運上がるとか出世するとか、なんか変なこと言って売ってたらもう即逮捕。これが早いですよね。もうホームページに書いててもですね、もうスクショ取ったらすぐ逮捕できますしね。これが一番早いと思います。動画が面白いと思ってくれた方は、高評価、チャンネル登録お願いします。パワーストーンはただの石、質問いつでもお待ちしております。